列車はこの先武蔵野線常磐線を走行いたしまして偕楽園までご案内いたします。この先途中常磐線内鳥出9時48分の到着、およそ1分停車をいたします。高浜10時21分の到着、高浜ではおよそ25分停車をいたします。なお両駅ともドアは開きませんのでご注意ください。偕楽園の到着は11時10分、偕楽園には11時10分の到着を予定しております。続きまして車内のご案内をいたします。列車は5両編成で運転しております。前から1号車、2号車の順、一番後ろ5号車です。お手洗い1号車、2号車、5号車にあります。車内はトイレ、デッキを含めまして全て禁煙となっております。また本日のツアーでは往復とも車内販売の営業はいたしておりませんのであらかじめご了承ください。また、5両編成すべての座席、クリーン車となっております。皆様、座席のリクライニングをご使用の際、後ろのお客様へのご配慮をお願いもいたします。本日はクラブツーリズムの添乗員4名でご案内をいたします。阿波本、谷勝、大塚と私、田中でございます。本日一日どうぞよろしくお願いをいたします。それではこれから皆様のお席にお邪魔をいたしまして本日のツアー参加記念品をお渡し、お配りをいたします。一番前の車両1号車から後ろに向かいまして順番にお渡しをしてまいりますので皆様どうぞお席でおかけになりましてお待ちください。次は取手の到着です。取手には9時48分に止まります。皆様 E655 系ハイグレード車両ナゴミの乗り心地たっぷりと本日一日お楽しみください。本日はご乗車誠にありがとうございます。